慌ただしく過ぎていく時の波にふと足元をすくわれそうになった時、必ず紐解く本があります。その本にはある女性の人生が描かれています。どこにでもあるごく普通の人生。でも本の中の彼女に出会うと、心の湖に波紋が幾重にも広がるように、ゆっくりと優しい言葉が満ちていきます。今日はどんな彼女に会えるでしょうか。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。朗読は私木村多江がお送りいたします。私の名前は月原かな子。旅行会社に勤めている。南の島に飛んだ。営業部の東本庄課長と一緒に向かったのは酒蔵だった。なかなか手に入らない幻の芋焼酎。東本庄さんは焼酎の酒蔵を巡るツアーを企画していた。やはり今も体験型のツアーは人気だ。それも年々お客様の要求が高くなっている。場所で言えば秘境を好む人が増えてきたように、体験型もここでしかできないというのを求めている。なあ月原、俺から支店長には話しておくからさ、一緒に行ってくれよな。相当な堅物らしいんだよ、今口説こうとしている倉本はさ。いつもお世話になっている東本庄さんに頭を下げられると弱い。私の中にはその堅物に会ってみたいような好奇心も少なからずあった。いいですよ。でもおいしいものご馳走してくださいね。やってきたのは海岸線から小高い丘に登った一軒の酒蔵。迎えてくれたのは想像とは違うにこやかな男性だった。しかも年齢は私と同じくらいだろうか。いやー、遠いところわざわざ来ていただいてすみません。そこではたった1ブランドの芋焼酎しか出していなかった。しかも生産量が少なく、めったに市場に出ない。なのでオークションに出品されたり、お土産に喜ばれたりする。まあ駆けつけに一杯やってください。母屋の事務所で振る舞ってくれた。透明なグラスに注がれた焼酎。鼻を近づけると芳醇な香りが広がる。口に含むと上品でコクのある味わいに顔がほころんだ。おいしい。思わず言葉が出た。ここの酒蔵を巡ってこの場でこうしてお酒が飲めるツアー組んでもいいですか。東本庄さんがストレートに言うと、社長はこう返した。すみませんね。それはできません。
高台から見下ろす海は真っ青で穏やかだった。潮の香りもしないし、海鳥もいない。空高くトンビの鳴く声がする。幻の芋焼酎を作る酒蔵の社長は終始にこやかだったけれど、それはできませんという言葉を覆すことはなかった。蔵を見ていただいたらわかりますよ。樽がね、少ししかないんです。たくさん作るのは無理なんです。ツアーで来てもらってもほんの数人にしかお出しできません。東本庄さんは粘り強く説得したけれど、社長が折れることはなかった。ありがとうございました。お邪魔しました。私たちはその場を辞した。ふと事務所に飾られた写真が目に入った。これお父様ですか？私が尋ねると、ええ、父です。うちの焼酎の名前は父の名前から一時もらっているんです。社長が答えた。その言い方に私は何か心のさざ波を感じた。なんだろう、何かこの人は話したがっている。誰かに聞いてほしいと思ってる。そんなふうに思ってしまった。どうしてそんなふうに思ったのかわからないまま、私たちは丘を降りた。南の島での夜。たくさケチケチしないでさ、協力してくれてもいいんじゃないのかな。有名になるわけだし。いつになく愚痴っぽい東本庄さん。魚のおいしい居酒屋は地元の人で混んでいた。でもほら、いろいろ事情もありますから。悪い話じゃないと思うんだよ。と言いながら東本庄さんは酔って寝てしまった。お会計を済ませて帰ろうとした時、カウンターで一人飲んでいる幻の芋焼酎の社長の姿が目に入った。私は東本庄さんをタクシーに押し込んで一人居酒屋に残った。どうも昼間はありがとうございました。私がカウンターに座ると、社長は少し驚いた顔になって、ああ、どうも、と言った。しばらく取り留めのない話をした後、私は聞きたかったことを尋ねてみた。社長が作られたお酒はお父様のために作ったんじゃないでしょうか。社長は私をじっと見た。どうしてそんな風に？いえ、なんとなく。ぐいとグラスを煽って彼は話し始めた。父のことずっと嫌いでした。
酒造りにすべてをかけた人でしたから、家庭は一切顧みなかった。私はきっと寂しかったんですね。実際は。反抗して高校を出て大阪の大学に行きました。せいせいしましたよ。父から離れて。就職も大阪でして、もう一生帰らなくてもいいって思ってました。酒蔵も畳むようなことを言ってましたし。でも、父がね、病に倒れて、すっかり弱った父を見て、愕然としたんです。おいおい、父さん、一度も俺を褒めずに死んじゃう気かよ。そんなのねえよって。私は会社を辞めてお酒造りを学ぶ決心をしました。あの時の衝動は今もってわかりません。一日中寝る間も惜しんで酒に向き合いました。何度も作り父に飲ませ、ダメだと言われ、いよいよ父の死期が迫っているある夜、父の寝床に持って行ったんです。出来たての酒を。そうしたら初めて、いいじゃねえかって、よくやったなって、俺涙出ました。初めて褒められて、そこで社長は泣いた。今でもね、毎晩父と飲むんです。飲みながら写真の父に話しかけるんです。父さん、今日も俺一生懸命酒作ったよって。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。作北坂雅人、演出広島聡、朗読は私木村多江でお送りいたしました。